ライオンの行進を弾きます、これは左手が、主なメロディーなので左をよく練習してください。それと、ここ指使いこう書いてるんですが、結構指がどんどん変わります。こう書いてないのこちらをずっと同じ数字を写したと思ってください。この特にこう2、3、4、1、3、2、3、4、1、3とか、まあ、分からなかったらこう書いてやってください。でそれに対して右手がちょっと、ね、伴奏みたいになって、右手は逆に優しくこう軽く弾いてもらって構いません。ここから弾いてみます。膝ポンしながら入れてください。ここからね、最後はあの長くしないで1で終わりです、ね。で左手をしっかり弾いていただいて、スラーのところギューパッパって感じなんで、これ全部切れてこうしないようにしてください。タラッタッタッ、ギューとしてだからスルスル弾くところと切ってもいいところを、スタカードないですけれどもね、そうやってください。このシャープのところに棒があるのはテノートって言って、割とギューッしっかりこうギューッと押さえつける感じに弾きます。1、2、3、で次もタラって感じ、指を移して2の指ね、こっちと指同じ、で左手をしっかりやりながら1、2、3でシャープですね。でここも指が1になりますね。気をつけてください。1、2書いてませんが前と同じです。1ですね。ここね。で最後は。こんな感じになります。片手ずつよく練習してから、両手やってください。